つい最近なんですけど、こちらね、トイサピから荷物、段ボールがね、届きまして、ちょっとね、ごめんなさい、一旦ね、納品書とか入ってるかもしれないし、ここはね、ちょっと住所貼ってあったんで、外したんですけれども、さあ、こちらですよ。うっすらね、見えてますが、こちら、じゃじゃん、来ました、アベンジャーズエンドゲームのパワーエライトボックスです。ライトボックスもこれね、初めて買ったんですけども、もともとね、売ってんのはしたんですけど、ライトボックス別になんかそんなね、インテリア置けるような部屋でもないしな、みたいなね、っていう場所がありまして、あったんですけど、なんとね、今回、トイサピさん、夏のなんかセールなのか、在庫処分のね、一層セールなのかわかんないんですけども、なんとね、70% オフ。でね、定価9800円ぐらいするんですけども、僕が買ったのね2850円でした。やばいでしょこれ、めっちゃ、いや、やばいでしょって話なんですよね、本当に。これだって1万円ぐらいするやつが2000円で買えるわけですから、まあ、約3000円で、ね、買えるわけですから、これも買うしかないだろうと思ってね、アベンジャーズエンドゲーム、なんか他にもなんかいろいろあったんですけどね、まあ、どうせやったらまあアベンジャーズエンドゲーム買うかっていうことで、買いました。いや、こんなでかいと思わなかった。なんかね、ダンボールもね、届いたとき、あれ、こんな大きかったかなと思ったんですけどね。やっぱロゴがね、なんと言ってもね、かっこいいんですよね。でね、これうっすらね、あ、やばいやばい、うっすらね、アイアンマンとかね、ソーとか見えてたりするんですよ。このもう、まずボックス、このね、梱包されて、このダンボールがめちゃめちゃかっこいいっていうね、パッケージがかっこいいっていうのが、この一つの素晴らしさですよね。さあ、ちょっと開けますよ。よいしょ。見えるかな？見えるかな？やっぱり、ね、ホットトイズのロゴ見るとなんか、あ、おもちゃ買ったなっていう気になりますよね。僕あんまり買わないからね。僕はやっぱコミックしか買ってないんで。なんか、多分電源つけるための USB ですよね。USB の A2A ですね。そしてファサファサ、あ、白いファサファサ取ると、あ、でも意外とこんなもんだ。もっとさらになんか、マトリョーシカみたいになってます。あ、段ボールもっとでかかったけど、パッケージ見たらちっちゃくなってて、あ、そう、ここにね、USB の、入れる挿すところがあって、オンオフ、オンになってますね。最初オンになってた。さあさあさあ、そして、ドドドドドンと開けますと、なぜか中途半端に白いのが入ってますね。さあさあさあ、そして、やばい、電池充電、カメラの充電が赤いマークついてる。赤いマークついてますけども、ちょっとね、綺麗に撮らせていただきますよ。はい。こちらです。かっこいいね。思ったよりね、重量感はないです。まあまあまあ、なんか、あ、こんなもんか、みたいな感じ。そんなずっしり重いわけでもないし、軽すぎるわけでもないし、シンプルにかっけえですね。さあ、開けますと、あ、ちょっと、ちょっと見えるかな？これちょっとね、ピント合うかな？あ、ちょっとね、削れてます。まあまあまあ、2800円だからね、なんか分け合いだったのかな？わからないですけど。買い部分が削れてるのはちょっとね、マイナスポイントですけどね。まあ、配送の時になんかでもちょっと汚れてますね。汚れてるから、これなんか分けあり商品なのかもしれないですね。2800円、70% オフですから。なんだったかな？うん、なんか店頭で置いてたのかな？わからないですけど。まあ、2800円だからよしとしましょう。はい。これがもし旧定価でね、買ってこれだったら、ちょっとこのご意見はさすがに返品問題ですけどね。あれか、充電式とかじゃなくても充電式だよな。さあではね、今ちょっとね、電気を暗くして、これからね、電気つけたいと思います。では、電気を暗くします。暗くして、ライト、オン。さあ、着きましたよ、皆さん。いやー、どうだろう。どう映ってんだろう、カメラに。いや、なんかね、個人的にはね、めちゃめちゃ眩しいです。夜の街のなんかね、看板みたいな、なってますけども、でもいいじゃないですか。でね、今ちょっとね、お気づきの方もいらっしゃると思うんですけどね、ちょっとね、やっぱね、タイプ A のね、抜き差しするところがね、ちょっとね、なんか接触が悪すぎて、なんかね、ついたり消えたりみたいな。こう、なんかこんな感じなんですよ。ちょっとね、当たっただけですぐなんか切れちゃうんですよ。これやっぱちょっとね、不良品なんじゃないかなみたいな。だからこんな安く売ってたんじゃないかなっていう感じがするんですよね。しかもこれやっぱ光ってみるとね、やっぱさ、ちょっとね、やっぱここね、わかるかな？このやっぱ欠けてる部分がね、やっぱ目立っちゃうんですよね。まあインテリアとしてはいいのかもしれないですけども、まあ真っ白な部分ですけれども、まあロゴがあって、あ、やっぱ消えちゃう。USB のね、コードにね、接触しただけでちょっとね、こんな感じになってしまうということで。
まあ、残念ではあるんですけども、裏はね、逆にこんな感じで、なんかバックヤードみたいな、なんか夢の国のバックヤードみたいな、ちょっと映しちゃいけない部分みたいな感じになってますけども、はい。まあでもね、まあインテリアとして置くには全然、まあ、問題ないのかなというふうに、まあ個人的には思ってますけどね。はい。まあ、しかもこれが2800円、2908円かな。で、まあ買えたっていうのはまあ良かったかなという感じですね。まあ、もうちょっと次ね、違うライトボックス買うときは、もうちょっと綺麗な、商品ね、選べれればなというふうに思います。ここ最近買ったですね、アメトイ、フィギュアたちということですが、もうそんなにフィギュア買わないんですけどもね、なんかちょこちょこ外出先でね、トイサピとか、なんかそれこそなんか、アメトイ系のね、おもちゃ屋さんとかに入ったりして、たまに買ったりしてるんですけどね、まあそこ最近買ったやつで言うと、こちら、DC マルチバースの、グリーンアロー、しかもこれね、ちゃんと、アローバース版の、スティーブ・アメルがね、演じていたアローということで、そのフィギュアなんですよ。これ一応ね、秋葉原のアメトイ屋さんのね、ガリンペイロさんで、購入したもので、DC マルチバースね、マクファーレントイズから DC マルチバース出ますよっていう時のね、発表された最初のラインナップのうちの一つだったんですね。確かグリーンアローって。ちゃんと、ここに弓矢が入ってたり、お顔もね、まあまあまあちょっとね、まあ、ほこりがついちゃったりなんですけども、まあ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 っていうことですよね。まあ、僕あんまりね、アメトイに詳しくないし、フィギュアとか別にそんなね、開けて触って遊ぶっていうよりか、これ一つがなんかもうね、インテリアみたいな。このパッケージにフィギュア入れた状態で、まあ開封せず、未開封の状態で僕ね、履かせたり、してるんですけれども、これね、お値段2800円だったんですけども、2800円でね、マーベルレジェンドとかってもうちょっと高いですよね。3000いくらぐらいするんじゃないですかね。でも、2800、まあ2000円台でこのクオリティを、まあ、もともとね、DC のフィギュアって僕こういうのは持ってたんですよ。前ね、ブリスターで入荷してた、DC コレクティブルズっていうね、これ多分ダイヤモンド、コミックのね、ダイヤモンドディストリビューターズっていう、でね、代理店があって、そっからね、発売されてたもので、まあ、DC のね、コミックと同じところからね、一応入荷することができたフィギュアで、こんな感じでリバースフラッシュとかね、アトムとかの、まあ、アローバース系のフィギュア、昔多分動画でね、ちらっとご紹介したかもしれません。まあ、こういうものはね、アメトイとしては集めてたんですけども、ここが販売終了しちゃって、2000円から3000円台で安価でこういったね、高クオリティのフィギュアを出してくれてる会社です。一応ね、前、名古屋のね、トイサピエンスに、こっちが一応、秋葉原のガリンペルって買ったもので、このね、ワンダーウーマン1984の、ゴールドアーマーの、フィギュアですね。すげえ、カメラで見たらめっちゃ光ってる。こんな感じでね。まあまあ顔も、もっとね、アメといってもう顔ぐしゃーみたいなね、ペイントもなんか薄い感じのなんか、写真をね、よくツイッターで見るんですけれども、今回の買ったこの2つ、どちらも別のね、お店で買いましたけど、まあ店頭で買ったんで一応ね、どんなもんかなっていうのは見れるんで、通販で買ったらね、もう完全にフィギュアガチャみたいな感じになっちゃうんですけども、まあ、店頭で買ったからまあ、あれでしたけど、まあ店頭に並んでるものも別にそんな顔ひどいなって思うやつもなかったんで、あれだったんですけども、こっち2700円。ワンダーマン2700円のアロー2800円ということで、まあ、100円ぐらいしか違わないんですけども、このゴールドアーマーもめちゃめちゃいいですよね。これは意外と最近、まあ、最近でもないか。1984だが、だいたいまあ、バーズオブプレイのラインナップのアローと、ほぼ同時期ぐらいに発売されたものですね。はい、こういったものも一応買ってたよということです。マクファレントイズいいですよね。こういう高クオリティのものが2000円台で買えるっていうのはめちゃめちゃお買い得な感じがします。さあ、ということでね、久々にアメトイ紹介しました。また何かね、マーベルグッズ、DC グッズ買いましたらね、このチャンネルでご紹介できればと思います。この後面白いと思った方は高評価、そしてチャンネル登録お願いいたします。次上康介でございました。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。